朝鮮労働党中央軍事委員会が共和国の東海岸と北部内陸の各地域に甚大な影響を及ぼした台風9号によってハムギョン南道コムドコ地区にひどい被害が出たことを受け、9月8日午前、党中央委員会本部で拡大会議を開き、国挙げての被害復旧の対策を講じました。朝鮮労働党委員長で朝鮮民主主義人民共和国国務委員会委員長、朝鮮民主主義人民共和国武力最高司令官である金正恩同志が党中央委員会第7期第6回拡大会議を施行しました。朝鮮労働党中央軍事委員会拡大会議、党中央軍事委員会委員と党中央委員会の各副委員長、党中央委員会の主要部署の幹部たち、各省、のメンバー、プロジェクトメンバー、侵害復旧中央指揮部のメンバーが参加しました。金正恩委員長は会議で深刻な被害を受けたコムドコ地区の状況を詳細に通報しました。諸々のまとめによりますと、コムドク工業連合企業所とテウン青年英雄鉱山、リョニヤン鉱山、鉄灰鉱山で2000戸余りの住宅と数十棟の公共施設が破壊または冠水し、45カ所に6万メートルの道路が流出し、59個の橋が寸断され、31カ所に3500メートル以上の区間の鉄道路盤と2カ所に1130メートル余りのレールが流出するなど、交通が非常状態に直面し、コムドク工業連合企業所の沈殿地ダムが破壊され、多くの設備が流出するなど莫大な被害を被りました。金正恩委員長は予想を超えた台風の被害によって我々はやむを得ず国家的に推進中の年末までの課題を全面的に見直し、課題修正の構想を実行に直面したと述べました。そしてコムドク地区を一日も早く復旧するのはそこの住民と国家財産を保つためにも切実であり、同時に我々の経済の重要命脈を生かすためにも必ず先行すべき急務だとし、最小限10月10日までは新規の綿棒を整え、道路と鉄道を復旧し、年末までは被害を完全になくすための国家的な非常対策を取らなければならないと強調しました。また、党中央軍事委員会はコムドク地区の被害と復旧建設の規模を検討し、復旧建設をまたもや人民軍に委任することにした。人民軍だけがまた一つの部門に展開できると述べました。朝鮮労働党中央軍事委員会はコムドク地区に派遣する人民軍部隊の編成と復旧建設の任務、輸送機材と建設機材の保守及び起動、セメントと燃料油をはじめ建設機材の保守を連携輸送などの対策を決め、コムドク地区被害復旧指揮グループを組みました。金正恩委員長は全国の自然災害の復旧部門に集約された人民軍軍人と建設との昭和戦闘の復旧作業で収められた成果について誇らしく紹介し、このような勢いなら党が決定した通りに被害復旧を10月10日まで見事に締めくくるだろうし、コムドク地区でも今年を勝利の年として立派に飾る最後の勝利の歓声が上がるだろうということを自信に持っています。ハムギョン南道コムドク地区の台風被害の復旧に動員された人民軍軍人の皆が朝鮮労働党の活動を広く出す偉大な朝鮮人民のために、偉大な朝鮮労働党のために、偉大な共和国のために献身進で栄えある朝鮮労働党第8回大会前に聖なる任務を見事に果たすことを朝鮮南道コムドク地区の台風被害の復旧についての党中央軍事委員会の命令書に直筆でサインしました。金正恩委員長は今の台風の復旧は国を守り人民を守ることだ。全の狂乱がいくら朝鮮と試練が重なるとしても一分団結、軍隊と自分の一つの戦争英雄の少年になろうとあっている。東西4条区は
各副委員長と諸村労働党組合委員会委員長、総務委員長、諸党員間の支援が諸党員間に一覧して高卒の推薦を受けた1万2000人の党員、市内の各機関工業企業の人たちが大会の前に一度太陽のように明るく微笑む偉大なキム・イルソン主席と偉大な金正明総書記の写真を仰いでリールさん副委員長は主演説で金正恩諸村労働党委員長が我が党と革命闘争の歴史に特筆すべきまた一つの勝利のターニングポイントをもたらすべき決定的で責任ある時に党員たちを被害復旧の危機を立ち向した意味を仕立てるその上ない特典と栄光を与えたことについて感激に満ちてそして総務委員長の大きな信頼と歴史的な総裁書簡に示された課題をまた世界を驚かせる新たな英雄神話を創造して空中でそこら新勝利の報告を尋ねる栄光の日を繰り上げるために奮闘することを党員皆に決別に決意表明発展した人たちは我が党が全力を傾ける最前線で平壌の党員としての勇猛と気概を十二分に発揮して党が最短任務を最高の水準で最短期間に完璧にやりたい斉藤総理は中継の報告、栄光の報告を手上げる決意を表明した大会では金正恩委員長に送る期待の文が採択されました金正恩委員長の委任より大地小党員間の副委員長が大義小党員間の旗を次いで諸党員間のパレードがありましたその最高の聖地金山太陽宮殿で中継の司会を立てた平壌の党員たちはこの日天を通じおいで人民を守るための被害復旧現場に出発しました党の呼びかけに応えて被害復旧現場に赴く諸党員間一行を乗せたバスの車列を街の沿道で市民たちが熱く鑑賞しました諸村労働党中央委員会の各副委員長と諸村労働党平壌市委員会委員長、平壌市人民委員会委員長、党中央委員会の人、市内の党政権機関の人、市民たちが平壌駅とテドンガゲ市、そこ青年駅で被害復旧現場に向かう首都党員さん一行を見送りました。建設器具工務等資材、補給物資を積んだトラックも被害復旧現場に向かって出発しました。この日、金正恩委員長が平壌の党員皆に起こった歴史的な公開書簡に応えて増産に奮い立った三温セメント連合企業所の労働者がハムギョン南道とハムギョン北道の被害復旧現場に送るセメントを積んだ初の列車が出発しました。諸村労働党委員長で諸村民主主義人民共和国国務委員会委員長である金正恩同氏に9日、中国共産党中央委員会総書記の中華人民共和国習近平主席から祝電が送られました。祝電は諸村民主主義人民共和国創建72周年に際して中国共産党と中国政府中国人民を代表して金正恩委員長と諸村労働党と諸村政府諸村人民に熱烈な祝賀と立派な祝福を送る。近年、金正恩委員長は諸村労働党と人民が新しい戦略的路線を貫徹し、経済の発展に力を注ぎ、対外交流と協力を積極的に進めるように導いて重要な成果を収めた。これについて心から嬉しく思う。伝統的な中朝友好は、両党両国の人民の共通の尊い財産である。金正恩委員長と共に、伝統的な中朝友好協力関係が絶え間なく新しい成果を収めるよう推し進めて、両国と両国の人民により大きな幸せをもたらし、
地域の平和と安定繁栄を促していく用意がある。金正恩委員長の健康とすべての活動が順調になることを願い、朝鮮民主主義人民共和国の繁栄と人民の幸せ、安全を祈ると述べています。朝鮮民主主義人民共和国国務委員会金正恩委員長に9日、ロシア連邦プーチン大統領から祝電が送られました。祝電は、朝鮮民主主義人民共和国創建72周年に際して、金正恩委員長を心から祝う。ロシア連邦と朝鮮民主主義人民共和国の関係は、伝統的に友好的な前輪の性格を帯びている。建設的な二国間対話と各分野での有益な協力が両国の人民の利益に合い、朝鮮半島と北東アジア地域全般の安全と安定の保障に寄与するものと確信する。金正恩委員長の健康と活動での成果を祈り、朝鮮民主主義人民共和国のすべての公民に幸せと繁栄があることを望むと述べています。朝鮮労働党委員長で、朝鮮民主主義人民共和国国務委員会委員長、朝鮮民主主義人民共和国武力最高司令官である金正恩同志に、9日、キューバ共産党中央委員会ラウル・カストロ・ルス大記書記から祝電が送られました。祝電は、朝鮮民主主義人民共和国創建72周年に際して、キューバ共産党と人民の名で、金正恩委員長に心からの祝賀を送る。歴史的な兄弟の絆に基づく両党両国の人民の間の関係を引き続き発展させていく意思を表明する。最も崇高な敬意を表すると述べています。朝鮮労働党委員長で、朝鮮民主主義人民共和国国務委員会委員長、朝鮮民主主義人民共和国武力最高司令官である金正恩同志に、9日、キューバ共和国ミゲル・マリオ・ティアスカネル・ペルムデス主席から祝電が送られました。祝電は、朝鮮民主主義人民共和国創建72周年に際して、金正恩委員長に心からの祝賀を送る。合わせて、両国間の歴史的な友好と連帯の関係を引き続き深めていく意思を改めて確言する。兄弟の挨拶を送ると述べています。朝鮮労働党委員長で、朝鮮民主主義人民共和国国務委員会委員長である金正恩同志に、9日、ベトナム共産党中央委員会書記長のベトナム社会主義共和国クエン・フーチョン大統領から祝電が送られました。祝電は、朝鮮民主主義人民共和国創建72周年に際して、ベトナム共産党と国家人民を代表して、金正恩委員長と朝鮮労働党と国家人民を熱烈に祝う。キム・イルソン主席と金正日総書記、そして金正恩委員長を主案とする朝鮮労働党の導きのもと、兄弟の朝鮮人民はこの72年間、国の建設と発展、人民生活の向上のための偉業で多くの重要な成果を収めた。金正恩委員長の2019年3月のベトナム公式親善訪問以降、両党両国間の協力関係で多くの重要な進展が遂げられたことを嬉しく思う。ベトナムは両党両国間の伝統的な友好協力関係のさらなる発展を望む。朝鮮労働党が2021年1月、第8回党大会を成功裏に開催することを祈る。金正恩委員長の健康と崇高な職責を全うして引き続き多大な成果を収めることを祈ると述べています。朝鮮民主主義人民共和国国務委員会金正恩委員長に、ガボン共和国、コンゴ民主共和国、ウガンダ共和国、モンテネグロの各大統領から祝電が送られました。祝電は、朝鮮民主主義人民共和国創建72周年に際して、金正恩委員長に熱烈な祝賀を送る。金正恩委員長の健康と活動での大きな成果を祈る。金正恩委員長に最も崇高な敬意を表すと述べています。朝鮮民主主義人民共和国創建72周年に際して、敬愛する最高指導者金正恩委員長に、ラオス人民革命党中央委員会書記長のラオス人民民主共和国ブンヤン・オラチット大統領から花籠が贈られました。
8日、ラオス人民民主共和国の中朝特命全権大使が関係者に花籠を手渡しました。朝鮮民主主義人民共和国創建72周年に際して、敬愛する最高指導者金正恩委員長に、ナイジェリア連邦共和国大統領のムハマド・ブハリ軍総司令官から花籠が贈られました。8日、ナイジェリア連邦共和国の中朝臨時代理大使が関係者に花籠を手渡しました。朝鮮民主主義人民共和国創建72周年に際して、敬愛する最高指導者金正恩委員長に、パレスチナ国家のマハムード・アッバス大統領から花籠が贈られました。8日、パレスチナ国家のイスマイル・アフマド・ムハンマド・ハッサン中朝特命全権大使が花籠をリー・スンゴン外相に手渡しました。朝鮮民主主義人民共和国創建72周年に際して、敬愛する最高指導者金正恩委員長に中朝外交団から花籠と祝賀の手紙が贈られました。8日、外交団団長のイスマイル・アフマド・ムハンマド・ハッサンパレスチナ国家特命全権大使がリー・ソンゴン外相に花籠と祝賀の手紙を手渡しました。9日、敬愛する最高指導者金正恩委員長に在日本朝鮮人総連合会中央常任委員会から祝賀文が贈られました。祝賀文は、共和国創建72周年を迎え、父の強国づくりの偉業を切り開き、国と民族の繁栄の万年の礎をもたらした偉大な金日成主席と偉大な金正日総書記に最も崇高な敬意を表し、主席と総書記の国家建設の偉業を忠実に受け継いで、社会主義強国づくりの最盛期を開く、敬愛する最高指導者金正恩委員長に最大の栄光と最も熱烈な祝賀を送る。永遠の太陽の国、偉大な母なる祖国があるので、在日朝鮮人は異国の寒風の中でも民族の尊厳を守り、民族愛、祖国愛の道で世界海外同胞運動のモデルとしての栄誉を轟かせることができたと述べています。そして、総連の活動家と在日朝鮮人皆の忠誠心と警護の念を込めて、父の偉業の最高指導者で優しい父である金正恩委員長の健康を心から祈る言葉で結んでいます。朝鮮民主主義人民共和国創建72周年に際して8日、国連領朝コーディネーター事務所と国連開発計画、国連児童基金、国連人口基金、国連食糧農業機関、世界食糧計画、世界保健機関の中朝代表部のメンバーが、南西の丘の偉大な金日成主席と偉大な金正日総書記の銅像に献花し、敬意を表しました。在日本朝鮮青年商工会第24回総会が5日、東京の朝鮮大学校講堂で行われました。総連中央常任委員会、チョ・イルヨン副議長をはじめ、総連の各機関の人と、在日本朝鮮青年商工会、ペク・キヨン会長などの主要幹事、青年商工会のメンバーがこれに参加しました。在日本朝鮮青年商工会中央常任幹事会、ペイ・チャンジョル幹事長の活動報告について発言がありました。総会では、在日本朝鮮青年商工会会長にペク・キヨンさんが再選されました。労働新聞9日付に、朝鮮民主主義人民共和国創建72周年に際して、共和国を偉大な人民の国に輝かせようと題した社説が載りました。以上でこの時間のニュースを終わります。担当はキム・ヨンイル・オーニュースでした。こちらは朝鮮の声放送です。